底した情報公開など、なぜ韓国は思い切った対策を打ち出すことができたのでしょうか。韓国の場合ですね、日本と違って CDC、専門家の集団がですね、意思決定をして、政治はそれに助言を受けて、許可を与えると、追認を与えるといったような役割分担がされていてですね、それが意思決定の速さにつながっていると思います。こうした CDC 中心の体制が作られるきっかけとなったのが、2015年に韓国を襲った MERS です。政府の初動対応の遅れなどによって186人が感染し、38人が亡くなりました。こうした苦い経験から法律が改正され、 CDC 疾病管理本部に大きな権限が与えられるようになったのです。日本の場合はあくまでもやはりその政治の力がですね、かなり前面に出ている感がありますので、専門家が前面に出て対応を素早い対応していくという韓国の仕組みというのは、日本側を学んでいるのではないかというふうに思います。岸さん、日本も参考にすべきところありそうですね。やっぱりもう韓国の場合はこの CDC っていう、まあ、司令塔、専門家による司令塔が明確にあるっていうのは、日本とはない点ですし、でもう一個大事な点は、じゃあなんでそういう CDC が機能するのかっていうのを考えた場合は、韓国は結果的にこの平時普通の場合とこの非常時をしっかり区別して、まあ、非常時は非常時の対応で切り替えるってことができてる。だからこの PCR 検査のドライブスルーなんかもすぐに始められましたし、はい、で比べると日本の行政機関は平時への対応だけになれちゃってまして、で非常時の対応に切り替えてできませんから、ここは日本としては韓国見習わないといけないなと思いますね。さて、こうした中、アメリカのトランプ大統領が新型コロナウイルスが中国武漢の研究所から流出したことを裏付ける決定的な証拠を公表すると明らかにしました。中国は間違いを犯した。何事もなかったように見せかけようとした。火事のように消そうとしたができなかった。トランプ大統領は3日 FOX ニュースに出演し、新型コロナウイルスが中国武漢の研究所からどのように流出したかを裏付ける決定的な証拠となる報告書を準備していると明らかにしました。またトランプ大統領は、中国政府が感染拡大を隠蔽し、海外への渡航制限などの実施が遅れたことで世界中に感染が広がったと批判しました。さらに武漢にある研究所を問題の根幹と呼び、そこへの視察が許可されないことなど、中国政府の対応を激しく責め立てました。今後トランプ政権は中国への関税引き上げなど報復措置も検討しています。一方、中国側はトランプ政権の主張には科学的根拠がないと強く否定しています。